はい、ジュラシックワールドアライブロックド邸宅の書斎までやってきました。今日もバトルやっていきたいと思います。さあ、無課金でやってますので、なかなか恐竜を強化したりブーストを購入したりできませんが、今日はもしかしたらね、サプライズ見せれるといいなと思ってるんですけど、さあサプライズは出るんでしょうか。開けてみましょう。さて、組み合わせ大事ですね。何が出ますかね。おお、なるほど。これはね、難しいけど、ユタシノしかいないですね。さあ、インラプが出ましたが、これ先手が取れているので、はい、棒が効きませんから、これはもうクリティカルですね。はい、回避を打ってきますので、2回チャンスがありますから、1回打っておいて、もう1回打ちますが、もう1回打って倒せないと、はい、これ倒せないと次のターンでやられちゃうんでしょうかね。はい、これで耐えましたか。耐えるともう一回打てるので、どうしようかな。ここでこれ微妙だな。先手取れてるから、はい、一回打って、まあ次向こうね、これで倒されちゃうんだけど、ここで回避が外れてくれないとね、ドラクを出せなかったんですよね。ということで、はい、これでいきたいと思います。さあ、これを出して先手が取れているので、さあどうしますかね。普通にこれで倒しておきましょう。さあ、ドラコがいてトリコがいるので、結構組み合わせ的には強いです。そして次ね、一撃離脱とドラコの組み合わせがいけるので、結構面白いと思うんですけど、はい、やってみましょうか。はい、これを打っておいて自動交代があって、あ、トリコが出た。はい、ぬぬ、トリコが出た。はい、トリコが出ました。さあ、ここでドラコを出しておきましょう。あ、フォルサール一番右端でしたか。ちょっと失敗したな。はい、まあまあ、ここ取っときましょうね。とりあえず2個取っといて、さて次ですね、どうやって向こうが来ますかね。これ割とね、向こうは、あ、いいですね、スコタトルとか来ましたか。これは1回打っておいた方がいいんじゃないかな。まあいいか、ちょっと1回復活かけるかな。打っときましょうか。はい、一回これ耐えられればいいんじゃないかなと思うんですけど、はい、これで、はい、復活を狙います。あ、ここでドラゴン出してきます。なるほど、2勝してきます。まあこれ賢いですね。賢いんですけど、はい、ここでですね、はい、トリコを出していきますが、まあこれに対して向こうが打ってくると思うので、まあ即時妨害をかましときます。さあ、これで1ターン耐えてですね、はい、で次もう1回向こうが打ってくると思うんですけど、はい、今度は無敵化を打ちます。はい、無敵化を打って、まあスタンかけてくる可能性あるんだけど、はい、スタンかけてくるとですね、ここで、はい、変えます。変えてですね、こっちが先手を取った状態にして、はい、これでスタンが逆にかけちゃいますと。で、そうすると向こうはどうします?はい。こっち側が打っていきますけど、これ変えてこないかな?はい。一回これ耐えた?これ耐えると、次のターンで、こっちが打てちゃうので、復活かけても倒せると思うんですよね。はい、もう一回言ってください。はい、これでいいですよね。はい、ということで、はい、フォルサウラ、今回の大活躍でしたね。はい、皆さんもね、フォルサウラね、作った方がいいですよ。強いですよ。はい、まあね、とにかくみんなが何これと思う間にね、勝っておくっていうことですね。はい、ということで、フランキーかけていきましょうか。
はい、ではですね、よいしょ、あ、移動速度出ましたね。移動速度嬉しいね。でも2しかもらえないのはね、どうしようもないですけどね。さあ、次できれば3体倒して今日割っておきたいとこですけど、さあ、組み合わせですからね。サプライズ出ないな。サプライズがなかなか出てくれない。次ぐらい出て勝ちたいとこですね。さあね、組み合わせですからね、運ですけどね。さあ、頼みますよ。サプライズ、サプライズ来てください。お願いします。どうだ、来い。来ない、来ないか、来ないか。はい、いたしのから行きます。はい、いたしの対決はこれ、こっちが先手取れましたね。はい、ということで、はい、まずはこっちが打っていきます。これ変えるかな。これもうね、勝ち目ないんでね、変えていくというのも手ですけど、はいはい、これは即時妨害の打ち合いになるんですけど、向こうは減速打ってきます。なんで減速打ってくるかな。次先手を打てるので、即時妨害打たないと勝っちゃうんだけどな。これドラコでも持ってるのかな。持たないと意味ないと思うんだけどな。これ今のね、向こう失敗ですね。はい、全くの失敗です。さあ、ソロドロに対して、はい、こっちが打っていきますが、はい、これやられていいです。はい、ドラコいますので、これで倒しておいてですね、次のターンで耐えることができれば、できないですね、できなくても、ここ次ね出せばいいので。さあ、ここで、はい、インラプを出して、1ターン耐えられれば、耐えられればですね、ちょっときついので、はい、もうここでドラコ出します。はい、2倍来るとね、アウトですからね。はい、ここで2勝しときましょう。さあ、これで、トリコがいるのかな。トリコがいるので、はい、先手が取れているから、ここはもう打っていきます。はい、即時妨害来ましたね。はい、これはちょっと打っておきますけど、さあ、これで向こうのカウンターを食らうんですが、はい、ここで向こうが先手を取っていないから、スタンをかけていくとどうしますかね。はい、スタンをかけていくと、ここで無敵化を打ってくると思うんです。もう一回即時防御打ってくるそうですか。はい、もう一回打ってきますか。はい、さあ、これでまた崩しておきますが、さあ、ここでもう一回かけてくるとどうするんだろう。さあ、ここはもう復活しましょうか。はい、復活を打ちます。さあ、これに対して、はい、ちょっと厄介なのは、これでですね、暴れてくるということですね。なので、ここで、はい、トリコを出します。で、トリコを出して、これの、カウンターでどのぐらい崩せるかなんですけど、はい、カウンター、はい、これで、さあ、これで、はい、アーマー30あるので、ここで1回ですね、妨害打っておいた方がいいと思うんですが、これね、今ね、猛攻の時に向こうね、使えないのはちょっと残念なので、ここで、はい、優位な攻撃打ってきますけど、はい、ここでもう一回打っときます。2619だといけるのかな。2619で 30% だから、いけないのか。さあ、ここで向こうは何出してくるかな。はい、無敵化。はい、向こう即時妨害打つし、こっちは無敵化を打つということをしていきます。さあ、これに対して向こうはどうしますかね。はい、どうします。こっち2倍構えましたけど、さあ、猛攻打ってきますけど、はい、猛攻が無敵化で効かないので、はい、次のターンで2倍が効いてきますから、はい、これで勝ちですよね。はい、すごいですね。陰落残しての勝ちということで、割とこうね、圧勝的な勝ち方ができたんじゃないでしょうかね。はい、ということで、圧勝的な勝ち方、ダブってるか。はい、ということで10体倒しましたので、今日はここまでということになりますね。はい、ありがとうございました。ではまた明日。